オニオンリングを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はオニオンリングを作りたいと思います。はい、ということで今回はですね、サクサクでとても美味しいオニオンリングを作っていきます。そして今回はこのオニオンリングにぴったりな簡単なタルタルソースも一緒に作っていきたいと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめにオニオンリングの材料をご紹介します。材料はこちらです。玉ねぎ、薄力粉、片栗粉、お水、マヨネーズ、ベーキングパウダー、塩、胡椒、そして揚げる時に揚げ油を使用していきます。オニオンリングはね、こちらの材料で作っていきます。ポイントはですね、こちらのマヨネーズと、あとはベーキングパウダーです。こちらの2つを加えることで、衣がとてもサクサクに仕上がります。玉ねぎの量なんですけれども、大きさによって変わってくるんですが、大きいものだと1つ分、小さいものだと2つ分になります。それでは続いて、タルタルソースの材料をご紹介します。材料はこちらです。マヨネーズ、刻みピクルス、牛乳、レモン汁、お砂糖、塩、胡椒、こちらの6つの材料で作っていきます。今回はね、こちらの材料で作っていくんですけれども、お好みでゆで卵を入れていただいても OK です。あとはこちら、刻みピクルスですね。これはですね、玉ねぎで代用したりとか、あとはらっきょうなどで代用していただいても OK です。それでは早速こちらの材料で作っていきます。ではまずはじめにタルタルソースから作っていきます。こちらはね、もう混ぜるだけなのですごく簡単です。器にマヨネーズ、そして刻みピクルス、牛乳、お砂糖、レモン汁、そして塩コショウ、まず1つまみですね。でこれをよく混ぜましょう。はい、 OK です。で最後ですね、味見をして塩コショウで味を整えてください。簡単タルタルソースはこれで OK です。それでは続いてオニオンリングを作っていきます。こちらの玉ねぎを1センチ幅に輪切りしていきます。で輪切りするときは玉ねぎがね、こうやってね転がりやすくなるので、手を怪我しないようにだけ注意してください。それでは1センチ幅に切っていきます。はい、切りました。で切ったらですね、輪っかをちぎらないように優しくね、これを外していきます。でこの時にこのような薄皮があった時は取り外してください。そうすることで衣がきれいにつきます。はい、これで OK です。このように一つずつ取り外してください。こんな感じです。で今回は玉ねぎ1個分で作っていきたいと思います。グラムで言うと皮付きの状態でだいたい 180g 前後の玉ねぎです。こちらは参考にしてみてください。それでは続いてボウルにポリ袋をこのように口を開いてセットしてください。でこの中に薄力粉、そして片栗粉、あとはベーキングパウダー、そして塩コショウですね。3つまみほど入れましょう。はい、でこちらをまずね、口を持ってシャカシャカします。そして全体の粉類を混ぜていきます。はい、このようにきれいに混ざれば OK です。ではですね、ここに先ほどね輪っかにした玉ねぎを入れていきます。そして空気を含ませて口を持ってフリフリして粉類をまぶします。はい、玉ねぎはこれで OK です。でそしたらね、一度こちらの袋から玉ねぎを取り出します。はい、 OK です。このように玉ねぎは粉を少し払って取り出してください。ではね、続いて衣を作っていきます。先ほどね使ったこちらの粉類をボウルに入れます。そしてここにお水、そしてマヨネーズを入れます。そして塩コショウを1つまみ入れます。これでよく混ぜましょう。はい、 OK です。このようにちょっとね、とろみがついたぽってりした衣になります。でこれをですね、もうちょっと緩くしていただくと軽い口当たりのオニオンリングに仕上がります。でこのようにもったりさせるとザクザクっとしたね、ちょっと食べ応えのあるオニオンリングになります。こちらはお好みで調整してみてください。それでは先ほど粉類をつけたこちらの玉ねぎに衣をつけていきます。入る分だけで大丈夫なのでつけておきましょう。ちょっとね、今私はちっちゃいボウルでやっちゃったので、もうちょっとね大きめのボウルでやるともっとね一度に衣をつけれると思います。こんな感じでね衣をつけてください。それでは今から油で揚げていきます。でこちらの玉ねぎも衣をつけながら揚げていきたいと思います。
はい、それでは油で揚げていきます。まずフライパンにそこからだいたい1センチぐらいの油を注ぎ入れます。小さいフライパンでやれば油の節約になると思います。では火にかけます。で、今回はですね、170度ぐらいの温度で揚げていくので、それまで油を温めます。それでは適温になったので揚げていきます。目安としては菜箸を入れた時に菜箸の先からプクプクプクと細かい泡が出るぐらいです。そのぐらいになれば OK です。それでは少しね、衣を取ってそして入れていきます。こんな感じでだいたい3分ぐらいを目安に揚げていきましょう。この時ね、やけどしないようにだけ十分に気をつけてください。で、時折ね、裏返しながら揚げましょう。はい、いい感じに揚がりました。このように衣がサクッとしていい揚げ色がつけば OK です。そしたら取り出します。で、取り出す時もやけどしないようにだけ注意してください。はい、このようにサクサクに揚がりました。それでは残りも同じように揚げていきます。はい、このように全部揚がりました。とてもね、サクサクに仕上がってます。で、今回作った衣なんですけれども、残りあとね、3分の1ちょっと残ってます。これはですね、玉ねぎの大きさとかによっても変わってくるので、もう1個ね、玉ねぎを揚げていただくか、もしくは別のお野菜を一緒に揚げていただくといいかなと思います。それではこのまま3分ほど油を切ります。はい、これでオニオンリングの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにサクサクで美味しそうに仕上がってます。そしてこちらがタルタルソースです。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではタルタルソースをつけていただきます。ではいただきます。衣がすっごくサックサクです。玉ねぎも甘いですね。そしてこのタルタルソースと最高に合います。もうね、これはね、止まらなくなりますね。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のオニオンリングのポイントです。まず玉ねぎなんですけれども、だいたい1センチ幅ぐらいになるように輪切りにしてください。で、この時ね、玉ねぎが転がりやすいので、手を怪我しないようにだけ十分に気をつけてください。そして切り終わった玉ねぎは一つずつ優しくね、形を崩さないように外すようにしてください。結構玉ねぎが崩れやすいので、本当にね、優しく扱っていただけたらと思います。で、この時に玉ねぎに薄皮がついてると思うんですけれども、この薄皮を剥がしていただくと衣がつきやすくなります。ちょっと一手間なんですけれども、輪っかにするついでに取っていただけたらと思います。そして輪っかにした玉ねぎに薄力粉と片栗粉をまぶしてください。そして余った粉類はそのまま衣として使えます。で、この衣の量に関してなんですけれども、玉ねぎの大きさによってもね、適正な量が変わってきますので、ちょっと多めに作っていただいて、余ったものに関しましては他にね、何か一緒にお野菜を揚げていただくといいかなと思います。今回ですね、衣にベーキングパウダーと、あとはマヨネーズを加えました。このね、2つを加えると本当に驚くほどサクサクに仕上がりますので、ぜひこちらをやってみてください。揚げる時のポイントなんですけれども、衣をつけたら少しね、衣を取って揚げるようにしてください。あんまり衣をね、たくさんつけてしまうと衣ばっかりのね、ちょっとボテッとした仕上がりになってしまいます。あとはですね、表面がサクッとするまで揚げてください。で、揚げてる最中はですね、油跳ねなどに十分に気をつけて揚げるようにしてください。そして今回はオニオンリングに合うタルタルソースも作りました。なので衣の方にはね、ほぼ味付けをしてません。もしタルタルソースなしで食べたいなっていう場合は、衣の方に少し味付けをしていただくといいかなと思います。で、このタルタルソースもね、もう混ぜるだけなので、すごく簡単に作ることができます。で、今回中にね、刻みピクルスを入れたんですけれども、代わりにらっきょうを刻んで入れたりとか、あとはね、玉ねぎをみじん切りにして入れたりとか、ゆで卵を刻んで入れたりとか、いろいろアレンジもできるかと思います。ぜひこちらも一緒に作ってみてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。サクサクで美味しいので、ぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はオニオンリングを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。